ちょろって。そう、少しずつ。本当だ。酔っ払ったり、そうちょっとで少しずつもっと。はい、もっといっぱい入れちゃって。この口車っていうのは。酔っ払ってきた。蓋取ってね。そっちから、あっちから、木の蓋取って、下から。これ？その上開けてみてじゃん。木の蓋入ってなかったっけ？はい、それを準備して、はい、じゃあはい、じゃあ待って。この下に行っちゃったやつが1匹いるから、この下のあれを取ってちょっと。はい。それ取って。はい。それ取って。で、はい。こうします。で、はい。このお酒入れちゃう。はい。で、こうします。たくさんバタってきちゃったらこれやる。はい。もうちょっと入れて。酔っ払ってるね。はい、もうちょっと入れて。ドボって入れちゃって。ドボって。ドボってもっと。はい、よーし。ちょーっとあげるわ。こうやって江戸時代の人は見殺すってのはかわいそうだからお酒で酔っ払わしてあげようと思ったんだね。でもそうやって考えてくれたから今もこうやってできるんだよね。そう。はい、もうちょっとドボ入れちゃってください。はい、この隙間からドボ入れちゃって。ここから。私やっていいもん。いいよ。もっと。もういい？はい、もういいかな。こうして最後このお酒ごと鍋に入れる。味が出るでしょ。こともお酒飲んでるからね。飲んでるからね。親父だもん。ことババじゃないから親父だから。そういうことじゃない。でことほら煮殺したらかわいそうでしょ。でも酔っ払ってるからちょっと今うるさい状態。ってちょっと絡んでるようなそういう状態。岡田さんと北島さんが。そう、岡田さんと北島さんが酔っ払ってるよ。ほらだんだん上向いてきたでしょ。ほら酔っ払ってるでしょ。寝てんのかな。寝てるっていうか。お酒を飲んで酔っ払って。こいつまだ元気でこいつ。でこれはかわいそうだけど酔っ払った状態で死んじゃう。煮殺すより全然いいよね。一匹だけ強いやついんな。それ強いのかな。おい。これだけお酒が入ってればもう酔っ払っちゃうね。はい。でこれで土壌鍋の土壌を一番大事なところ苦しまずに鍋にするところが終わりました。